では皆さん改めましておはようございます。2月27日月曜日、時刻は8時32分を回っています。ウェザーニュースライブサンシャインは引き続き高山奈々が担当します。よろしくお願いします。多分花粉のお話していたからでしょうね。お隣の方からちょっとね、くしゃみが聞こえてきました。小さい声ですいませんって言って。いや、でも聞いたお話によると花粉症を認めないっていう。